はい、改めましてお邪魔します。スージーと申します。アカペラでオリジナルの歌を歌っております。アカペラでオリジナルというと何のことやらみたいな感じになるんですけれども、まあ、詩とか朗読とかに、曲が軽く載ってるのを、まあ、小さい子って割と 2,3 歳ぐらいの子ってそのまま歌うじゃないですか。そういう感じでそのまま歌うということを、ここ 4,5 年やっております。それではまず最初に、よいしょ、こちらから、よいよいよい、昔昔の物語、村の鎮守の神様の前で今宵も踊り出す、北条祈願を軽やかに、みんなでよいよいよい、一人でよいよいよい、みんなでよいよいよい、一人でよいよいよい、昔昔の物語、志島のかがり火だけの夜、精霊たちも踊り出す、見つからないようにひそやかに、みんなでよいよいよい、一人でよいよいよい、みんなでよいよいよい、一人でよいよいよい、あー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 、足踏み鳴らし、おごそかに、それわっしょいわっしょいわっしょいしょい、ガッテンガッテンガッテンテン、わっしょいわっしょいわっしょいしょい、ガッテンガッテンガッテンテン、おてんとさまよやってこい、雨雲も連れてやってこい、おてんとさまよやってこい、山のふもとにいつもの朝が来る、明かりはどこだ、明かりを灯せ、明かりはどこだ、明かりに集え、よいよい、昔昔の物語、村の鎮守の神様の前で今宵も踊り出す、北条祈願を軽やかに、みんなでよいよいよい、一人でよいよいよい、みんなでよいよいよい、一人でよいよいよい、昔昔の昔昔の物語、ヘイ、ありがとうございます。続きまして、去年作った歌です。鳥と石。一羽の鳥が鳴きました、大きな光る石を見つけて、二つ羽ばたけば届くけど、近くでそっと眺めている、遠い空を舞う時も高い山を越える時も、石は元気をくれる力になる、桜の花びら雨月雨、金木犀の香りに包まれ、四季折々を石とともに、一羽の鳥は浮かれて踊る、トランラララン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 、トランラララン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 、丸い月夜のダンス、ランランラン、ある朝石は消えました、一羽の鳥は泣きました、二つ羽ばたいて石の跡、ぬくもり残りが夢の跡、トランララララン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 、トランララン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 、一羽の鳥は泣きました、二つ羽ばたいて飛び立ちました、トランララララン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 、トランララララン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 、トランララララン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 、ありがとうございます。続きまして、まあ、新しい歌をね、新しい歌をどんどん最初に歌って、ちょっと心を落ち着けたいみたいなね、ところがありまして、
一番新しい歌を次に歌います。で去年ちょっとね夏に落ち込んだことがありまして、私よく笑い飛ばすじゃなくて歌い飛ばすということをねよく言うんですけれども、歌って忘れちゃおうみたいな歌い飛ばしちゃおうみたいな感じでね、で、自分自身を励ます鼓舞する歌い飛ばす感じで、作った歌です。旅立ち。熱い熱い炎燃やせ、熱い熱い大地を揺らせ、熱い熱い風を呼び込め、怒りを上げ頬晴れ海に出ろ。セラウェイセラウェイ気の向くままに、セラウェイセラウェイ波をかき分け、セラウェイセラウェイギターを奏で、は瓶肉を喰らい踊り歌え。四島の漆黒の闇にただ震える、君のぬくもりも今は記憶の中、お日様の行方も懐かしい夜。セラウェイセラウェイ大空青に、セラウェイセラウェイスコール越えて、セラウェイセラウェイ衣装弾み調子に乗りすほらさっさと跳ねる。時々昔の仕事場で住みかの夢を見る。何はともあれ今が一番とほっとする。魔法の杖で扉を壊せ、ここから始まる戦いの道。熱い熱い炎を燃やせ、熱い熱い大地を揺らせ、熱い熱い風を呼び込め、怒りを上げ頬を晴れ海に出ろ。セラウェイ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 。ありがとうございます。夏に作った歌なのでね、ちょっと季節感があれなんですけど、そんなことは関係なくどんどん歌っていけたらなと思います。それでは、こちらに出させていただいたのが、かれこれもう1年ぐらい前になるんですけれども、もう1年経っちゃったななんて話で、そうですね、多分引っ越す前だったような気がするんですよね。なんて引っ越してっていう話ですかね。多分前後ぐらいだと思うんですけれども、都内にこう移り住む、あるいは引っ越しを都内で引っ越しをするみたいなね時に、なんとなくこう思い、そう2回引っ越ししてるんですけれども、その時に、その一番最初の引っ越しの時に作った歌ですね。お部屋を探そう。自分で歩いてお部屋を探そう、いい部屋探そう、一人暮らしの住みかを探そう。時間はないけれど妥協もしたくはない、帰りたくなるような我が家を探そう。最寄り駅まで徒歩5分以内で洗濯機置き場の中にあって、鉄筋コンクリート築10年くらいで外観もおしゃれで、バス、トイレも別で、置いた機器のもあって、大きめの収納でシューズボックスもあって、管理費込みで5万の家賃で住みたいです。できれば敷金礼金ゼロで保証人も必要なくて、濡れないところに自転車を置けて、宅配ボックスもあって、管理費込みで4万5000で探してます。バイトと知られて鼻で笑われて、不動産屋さん回ろう、何軒も回ろう、世間の仕組みに気持ちを折られても決して諦めないで、お金もないけれど妥協もしたくはない、帰りたくなるような我が家を探そう。毎月7万円払えるならご希望通りの物件に、新宿渋谷池袋まで頑張れば歩いてたどり着けます。窓から見える空が高く青く広がって、お庭に季節の花も咲き、ゴミ置き場もあるアパートに、管理費込みで4万円でお願いします。自分で歩いてお部屋を探そう、いい部屋探そう、一人暮らしの住みかを探そう、時間はないけれど妥協もしたくはない、帰りたくなるような我が家を探そう、帰りたくなるような我が家を探そう。ありがとうございます。
はい、続きまして、まあ、引っ越すたんびにね、どんどん物を捨てていきまして、だいぶもうね、物がない状況なんですけれども、まあ、そんな中で、まあ、これはまあファンタジーとしてね、私割とこうリアルなことを書いた歌が多いんですけれども、ああファンタジーも書けるんだなってことをね、理解していただくための歌でございます。お部屋が汚い。お部屋が汚い、片付けられない、いつもいる巣を使ってしまう。お部屋が汚い、片付けられない、洗濯物とゴミの山。お部屋が汚い、片付けられない、見たことないような虫が出てくる。お部屋が汚い、片付けられない、腐った匂いに慣れてゆく。物が捨てられない、もったいないからと、いつか使う時が来るはずと、何年も埃をかぶって出番を待ってる者たちよ。お部屋が汚い、片付けられない、彼氏ができても部屋には呼ばない。お部屋が汚い、片付けられない、大事なものほどすぐなくす。物が見つからない、確かにあったのに、明日必要なものだったのに。真夜中に必死に探したけれど、行方知れず。お部屋が汚い、片付けられない、収納グッズや棚が増えてく。お部屋が汚い、片付けられない、お掃除グッズも増えてゆく。なのにお部屋が汚い。ありがとうございます。すごいね、ファンタジー感がね、とても想像力が豊かなものでね、こういう歌ができます。はい、それでは、そうですね、私もなんかまあ、見た感じどう見られるか分かんないんですけど、全然スポーツとは無縁の生活をして今まで生きてきまして、で、まあ、そんな話をね、友達同士の中で、してましたら、泳げばいいじゃんみたいなね、話になりまして、いや、今までそのなんか泳いだことないなみたいな、でもね、そのスポーツクラブみたいなとこ行って、泳ぐといいよみたいな感じでね、その男友達みたいな何人かでこうやいのやいの言ってきたんで、え、水着みたいな感じで、ちょっとキラキラキラ水着みたいな感じで言ってみたら、なんか そのことは言ってないみたいな感じで、やめろとか、ね、なんか散々言われて、いや、泳ぐって言ったら水着イコールなんじゃないかなんてね、ちょっとなんか腑に落ちないなぁなんて思いながら、ちょっとどうですかね、泳ぐかどうかまだ決めてないんですけれども、次の歌は疑惑。じゃない、胸幅がただただ熱いだけ、後ろ姿は父親そっくり、スポーツも知っていないのに胸筋発達、ウエストのくびれもなくて、あードラム艦隊系。大きいわけじゃない、 A カップ B カップ、疑惑の D カップ。ありがとうございます。もうね、胸幅だけで生きてますからね、しょうがないですね。はい、ありがとうございます。なんか今アドバイスがね、
いろいろとありがとうございます、ありがとうございますですね、育ち盛りということでね、牛乳をまた飲みたいと思いますはい、続きまして、あんまりこの歌ね最近歌ってなかったんですけれども、まあポリスマン、まあ、警察官の人もそうですが、まあ、世の中でサービス業に従事していらっしゃる方はたくさんいると思うんですね。まあお客様みたいな感じのね、お客様相手みたいなまあそういう方々への応援歌としてなんとなく作った、割と昔に作った歌ですね、ポリスマン。警察官の使命は人々とこの街の安全を守るため、今日もまた朝から晩までパトロール、誰よりもストレス社会と戦っている。何でもかんでも110番苦情クレーム雨あられ、全焼したいと思うけど無理なものは無理、無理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 、嫌われるために生きてるんじゃない、疎まれるために任務遂行してるんじゃない、その名はポリスマン、ポポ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 ポリスマン。ありがとうございます。世の中のサービス業の皆さん頑張ってくださいということです。はい、まあね、そんな感じで、なんとなく力を入れて歌ったところで力を抜いて、まあ、力を抜くために大体この歌を歌うんですね。棒、まあ、棒をね、どんな棒でもいいんですよね。その辺の棒を持って歌ってもいいんですけど、2、3年ぐらい前からこいつがなんか可愛かったんで、これを買ってこの棒を使って、歌っております。棒、棒が一本あったとさ、棒があったら手に取るだろう、棒が一本あったとさ、いい棒だったら振り回すだろう、ある時は武器のように、またある時はタクトのように、魔法の杖にもなるだろう。どこから来たの、もっともっとあったの、私とここで出会うために、相棒ちょっとよっといで、買った棒担いでドンピンシャン、棒が一本あったとさ、棒があったら手に取るだろう、棒が一本あったとさ、いい棒だったら振り回すだろう、ある時は風のように、またある時は滝のように、大地の匂いもするだろう、偶然かな運命かな、私と一緒に旅に出よう、やぶから棒にごめんなさい、泥棒に気がつきゃドンピンシャン、棒が一本あったとさ、棒があったら手に取るだろう、棒が一本あったとさ、いい棒だったら振り回すだろう、月が綺麗な夜、心の中のファンタジー。ありがとうございます。黒猫、1,2,3,4,5,6,7,8 1,2,3,4,5,6,7,8 闇夜に怪しく光る黒猫の瞳に映る二つの影、重なりゆくのかすれ違うのか、一寸先の未来も見えない、招くその手を取ったら最後引きずり回され、深みにはまる錆びた心を叫んでみても、もがいてもどこはあり地獄、旅
宝のありかを記した地図を見つけても誰も気づかずに、果てなき海原旅してみても、縮島の世界を壊す箱舟、寄せては返す波の姿に、行ったり来たりの我が身を照らし、永遠に忍んで願いは遥か、黒猫の声が道しるべ。Wo her kommen Sie und wo ist hier? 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 ありがとうございます。はい、ちょっとね、この歌は私の歌の中では異質な感じなんですけれども、まあ、ある喫茶店に行ってね、その喫茶店の名前が黒猫っていう名前の喫茶店で、まあ、ちょっと怪しげな感じの喫茶店だったので、まあ、そこに行って帰る道すがらできた歌ですね。それでは、まあ、楽しく歌ってまいりましたが、あの次の歌で最後ということでね、まあ、このその歌を超える歌はなかなかできなくてあれなんですけれども、まあまあまあ出たみたいな感じになりますが、出たって感じになりますが、大器晩成という歌で、締めくくらせてもらおうかなと思います。本日は本当にどうもありがとうございました。大器晩成。晩成ってなんだろうね。空を見上げて思いにふける、今の自分ってなんだろうね。夢の途中、いやまだスタートもできてない。子供の頃描いていた大人の姿はこんなじゃない。ちゃんと働いて社会に貢献して、結婚して子供を育てて、昔も今も占いすると大器晩成って出るけど、一体いつが将来なのか、絶対それは今じゃないし、だからもっと大人になったらきっとなんやかんやでうまくいくのかな。信じよう、信じろ、占いを信じたい、信じるしかない。春夏秋冬いつだって大好きな君と同じ場所でいただきますって言いたいな。多分それが普通で特別な幸せの色。子供の頃憧れてた大人の生き方にゃ近いから、もっと軽やかに、もっとおおらかに、もっとご機嫌に、もっとたくましく、昔も今もみんなの前で変わらずに歌を歌ってるから、これから先の人生きっとなんやかんやで笑ってられるかな。向かい風にもふんわり登って中高年の星になる。にゃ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 に